サイエンススターズ。ダンゴムシがタンゴに乗ってやってきた。企画・撮影伊勢村守。編集小林弘和。ドラム演奏小林智弘。電子ピアノ演奏小林京子。サイスターズ J ナンバー1でダンゴムシが姿を見せたよね。ダンゴムシはみんなも知ってると思うけど、虫ではなくエビやカニと同じ甲殻類の生き物。アリには食べ物の好みがあったけど、サイスターズ J ナンバー2とナンバー3を見てね。ダンゴムシにも食べ物の好き嫌いがあると言われているけど、ジャガイモが好きかどうかは意見が分かれている。どっちかな。スノコ付きの容器に50匹のダンゴムシを入れ、下に落ちた糞を集めることにした。ジャガイモの形を覚えておいてね。30分もするとジャガイモにいっぱい集まった。どうやら食べそうだ。8時間経って取り出してみると、じゃがいもにかじり跡が見えた。でもかじっただけかも。ブラックライトを当てると白く光った。ちょうどアリの観察の時にビスケットが白く光って見えたのに似ている。ビスケットの場合はこれから調べないといけないけれど、じゃがいもが白く発色するのはある程度分かっていて、含まれているクロロゲン酸という物質が関係している。クロロゲン酸はコーヒーにもある物質。さて、ダンゴムシの糞はどうなのか。ダンゴムシの糞は普通は茶色から黒い色をしているけど、白い糞が混ざっている。これは白いジャガイモを食べた証拠で、ダンゴムシはジャガイモを食べることが分かった。別のダンゴムシにアリの実験で使った食用赤色蛍光色素106号や食用黄色蛍光色素リボフラビンで染めたジャガイモを食べさせて、その時の糞も集めて一緒に並べてブラックライトを当てると、赤、白、黄色に光って見える。だけど大きい方のハートは染めていないジャガイモを食べたダンゴムシの糞。蛍光色素で染めたジャガイモを食べた時の糞ほど光らない。そこでピペットを使って水で糞を濡らして5分経つと違いがわかる。ブラックライトの登場だ。赤い色素と黄色い色素は水に溶ける性質があるけれど、ジャガイモそのものに含まれているクロロゲン酸や他の白い光を出す色素は水に溶けにくいのでにじまない。クロロゲン酸はアルコールの入った水には溶け出しやすいことが分かっているよ。まとめ。1、ダンゴムシは虫ではなくエビやカニと同じ甲殻類の生き物。2、ジャガイモを与える実験をすると白い糞が観察されたので、ダンゴムシはジャガイモを食べると言える。トマトを食べると糞がオレンジ色になることが知られているよ。3、ブラックライトを当てるとジャガイモやそれを食べたダンゴムシの糞は白く光る。その原因の一つはクロロゲン酸が含まれているから。4、赤色蛍光色素や黄色蛍光色素リボフラビンで染めたジャガイモを食べると糞がブラックライトで蛍光を発し、この蛍光色素は水によく溶ける。クロロゲン酸はアルコールを含む水に溶けるよ。5、ブラックライトで白い蛍光を発するジャガイモの成分の一つはクロロゲン酸だが、それ以外の成分も関係していそう。しかしそれは今後の課題。6、ネットで徳島県立博物館ブラックライトで検索するといろいろと光るものが紹介されているよ。